2021年1月24日日曜日、今日は一里塚巡りに出かけてきました。前々からどんなところか興味を持っておりました。土浦の板谷と石岡に出かけました。一里塚の歴史は1604年徳川家康が全国の主要街道に改修改良を加えて一里塚を一里約4キロごとに設けたことから来ております。板谷の一里塚は土浦笠間線から旧道に入り、緩やかな坂を登ったところにあります。周りは住宅地や事業所がありますけれども、約400年前の風情を未だ感じることはできます。非常に面白いところです。映画の超高速参勤交代はこの水戸街道を通って5日で江戸まで行く物語です。深田恭子さんや佐々木蔵之介さんが出演し、非常に面白い映画でした。石岡の一里塚にやってきました。ここは昔は石岡府中と呼ばれていたようで、守護所があったために府中という名前がついていたようですね。江戸に向かう方向とまた水戸に向かう方向と両側に大きな一里塚があります。平成14年にこの一里塚のシンボルであったえのきが台風で倒れてしまったようですね。そばにあった小さな苗木を移植したようですね。江戸時代の人々の1日に歩く距離としては、成人男性が9里から10里、今でいうと3、40キロですね。女性でも6里から8里、2、30キロは歩いていたと言われているようです。昔の人々に思いを馳せますと、一日一里だけでも歩きたいなと思いました。今日は素晴らしい一里塚を見ることができて最高の一日でした。